表示、今までこうやってきてさ、はい、ベストイレブンが来たよ。とんでもねえのいましたわ、忘れてた。という巨人、今までこうやってきてさ、はい、ベストイレブンが来たよ。チームメイトのってことですか。まあ、仙台、浦和、柏とね、いろんなメンバーやってきて、まあ、フォワードもそうだし、外国人選手含め、もう今何、十何年 11年から今22年ですよね。ああ、そうかそうか、はい、濃いシーズン送ってるね。そうですね、ありがたいことに。まあでも戦ったでもいいよ、その今まで対戦したとか、例えばキーパーとかってさ、一緒にやったもあるけど対戦してとかもあるじゃん。なるほど。いやでもやっぱキーパーにしか周作はやっぱり一緒にやって頼もしさもありましたし、人間性も、どうやっぱシュート練習とかしてるじゃん、普段入らない。やっぱ差はありますよね。入らない。やっぱそうだ、はい。でも仙台の時の林拓人さんもすごかったです。おお、そうかそうか、はい。能力も当時はもう相当止めてたんで。まあそうね、やっぱキーパーのすごさってそこじゃん。シュートストップっていうか、はい、その1対1じゃなくても、我々こうシュート練習何本もするわけじゃん、はい。打った瞬間に入ったなって思うことっていっぱいある。それをこう手が出てきて触る人ってやっぱ、あ、いいキーパーだと思う。本当そうですね。本当にやっぱ止めますよ、ね。プロとアマチュアの差ってそこじゃない。あ、そうですね。全然違いますよね。うん、それは感じます。西川修作。あ、まあそうですね。安定ですね。ディフェンダー。ベガルタの時にしとった角田さん。おお、角田。角さんはもうすごかったですね。今どうじゃん。って感じで、今は、あ、今仙台のコーチやってるかな。あ、そう、残ってる。まあまあでもその時はボランチとかもやってたんですけど、本当に闘将って感じで、結構怖かったんですけど、顔も怖いもんね。顔も怖かったですし、関西弁がすごく強くて、はいはいはい、もうでもなんかもうチームを締める能力というか、もう引っ張れる存在で、あの時の仙台は確実に。引っ張り上げさ、シュートブロックとかもすごかったですし。角田は真ん中ですか。まあ真ん中ですね。あ、センターバックで、はあ、真ん中で。じゃあ両脇どうしよう。両脇、まあ左はやっぱ牧野さんになるんですかね。いや、まあ3バックの左得意だからね、やっぱね。あんな1対1止めれる人見たことないって感じじゃない。練習とかでもめっちゃ嫌でしたもん、近づいてこられて。腕の力半端なくて、抜いてもこう戻されちゃうっていうか、腕で。だし、やっぱ一番は人間性を僕は尊敬してるんで。あ、そうね。あんなになんかもう人付き合いというかコミュニケーション能力もあって、まあ、いろんなことに対してのチャレンジというか、バイタリティあふれてる人は見たことないってくらい。まあ、でも本当何でもできるよね。あ、まあ辞めた後、多分サッカー選手じゃなくても、はい、もうすごいですね。まあもちろんサッカーもいろいろスペシャルですよね。あ、そうだね。はい。いいよ。渡辺もやっぱりすごかったし。あ、そうね。そうか、渡辺もやってたもんね。はい、やっぱ遠藤渡辺もすごかったですね。まあもちろん今の活躍を見れば分かりますけど。でもあえてのベガルタの菅井直樹を押したやん。お、金ちゃん。はい。あの人もなんか不思議というか、なんでそこにいるんだって感じで。彼もやっぱ仙台の人たちに愛されてるから、ね。いや、そうですね。まあでも一筋なんで。お、それも今何してる？仙台の何ですか、ね、会社というかフロントに入ってる。あ、そうなんだ。はい、まあ、あんまスリーバックタイプじゃないですけど、うん、あと仙台時代に車譲ってくれたっていう恩があるんで、やっぱ入れときたいな。なるほど。いい先輩ですね。マキの角田須貝ボランチ、ボランチ2人かな。やっぱり阿部さんと陽介さんになるのかな。お、阿部勇樹、柏木陽介。はい、まあ、陽介の良さはボランチでも生きるしね。はい、まあ、陽介さんはキックの種類と視野の広さと抜群でしたから、やっぱ受ける側のフォワードとしてはああいう選手はやっぱりやりやすい。そうですね、見てくれてるし、いつでもボールケースのところに置いといてくれるんで、走ればなんかやっぱ能力も好きだったんで、見てないそうでも出てきたりとか。怖いですね。はいはい。顔はなんかそんなのがあると思う。やっぱ走りやすかったんですね。まあ、阿部さんがやっぱり
人間性もすごかったですね、尊敬できるというか、準備からなんかこうしてくないとこの年齢まで続けないんだろうなってやっぱ見せてくれるタイプの人だった。どういう準備してるの？めちゃくちゃ来るの早いんですよ。あ、まずグラウンドに来るの早い、まあ、早すぎて、まあ、僕が本当に早いかどうかも分かんないんですけど、早くに言いすぎる、まあ、聞いてる家に行きたくないんじゃないの？その可能性もありますね、もしかしたら朝から早く行ったことないんでいつ来てるか実際は知らないですけど、でいつもやっぱもう常に入念に準備もしてますし、練習も真面目にこう走る、やっぱサボりたくなるじゃないですか、練習とか、多少は。しかも年齢重ねれば、まあ、ここ抜いてもいいかなってとこもやっぱ抜かないんで、やっぱ尊敬できるなって純粋に思ってました。そうですね、ワイドがいるわけですね。ワイド、ちょっと僕の中でやっぱミュージアムの時の裏側の印象が強すぎるんで、全部そうなってっちゃうから。いや、まあいいじゃないですか、それは。いいんすか？いやいや、全然面白くなくないですか？それも全然いいでしょ。結局そこかいってなりますね。でも各だと須貝がいるっていうのはさ、はい、いやもう別に須貝でしょ、無理やり出てるわけじゃないですよ。いや、まあまあ、そうじゃないと2010万のメンバーになってきちゃいそうなんで。特に前目はさ、自分の絡みはもろあるわけじゃん。はい、あとワンとかもこう進行でしょ。まあなっちゃいますね。やっぱあれ以上の選手見たことないですね。でそこをなんか全然違う選手だったら面白いです。もうワンとかこう進行で、まあなっちゃいますね。シャドウとかですか？シャドウじゃなくていいっすよ。全然いい。ウィルソンと振動さんも強くしてます、やっぱその2人は強烈でした。それを引退試合で呼ぼうぜ。ウィルソン来てくれるかな。そんな中でも小杉かな、小杉かな。ちょっと遠いっすもんね、いやー、でもやっぱり関根かな。いっぱいアシストしてくれたんで彼は、まあ、でも関根はでも確かにその武藤のことをなんかこう兄ちゃん的な感じで見せたな。かわいい子がいましたね、やっぱドリブルすごかったですね。関根もまあ今シーズンとかちょっと悩んでる感はあったね。そうですね、別に振り切ってやっちゃえばいいのにって思うけど、なんか変に背負い込みすぎてない？ああ、まあでも裏を背負うっていうのを意識してる。そうだね、そういうチームだな今。裏を背負うなとかっていうなんかあんだな。そういう責任、そうそう、はい、まあ、でも、さらに幅は広がってるんじゃないですか、インサイド入ってやったり、サイドバックやったり、そう、ミシャの時は待ってて、サイドで、でもチームとしてそこに出したり、一体という状況が作られてたんで、多分存分にドリブル出してましたけど、ミシャのサッカー、そうね、はい、もうサイドもね、これ一対一仕掛けるとか、なんで、もうより生きてた、その時の印象強い強いですし、いつも。えぐってクロスくれてたんで、ああ、ただやっぱり、宇賀神さんも入れとかないと、大先輩なんで、宇賀神さん、普段見てないかもしれないけど、武藤が出たら、これ見るかもしれない。でもやっぱ武藤がやるベストイレブンなんて、もう、サムネで出ちゃったら、って多分思う人も多分いっぱい入れてるだろうな、あれだよ。入れてなきゃおかしいよな。それはあるかもしれないね。でもやっぱその牧野さん、宇賀さん、まあ、僕でよく左の3人組むこと多くて、すごい自信持ってたんで、僕たちはそのそうね、連携がなんか3人がいろいろしな、そうですね、あれやっぱこう普段から、まあ、仲いい悪いとか関係なく、練習の中でコミュニケーション取って、こういうなったらこうやってやろう、まあそのああいうのはもう普段からやっぱりやってますね。やっぱコミュニケーション取るのが上手な2人だったし、こうしようっていうのはすごく言ってくれてたのもあったし、まあ、僕のことうまく動かしてくれるし、あの関係性が良かったなって今でも、まあ、そうだよねって言っといてけど入れないみたいな。いやでも入れましょう、入れる、左は宇賀さんです、ね、左ね、ワイドなりね、まあもちろんワイド、ね、関根もワイド、関根も関根右でね、はい、ああでトップ下になるぐらい、そうなると人数的に誰だっているんですけどね、まあ、ミシャンの時はその外国人っていうのはねあんまり、ラファがいましたわ。あ、とんでもねえのいましたわ。忘れてた。ウィルソンよりどっちだろう。ウィルソンより。いや、ウィルソンはすごかったからな。ウィルソン、ラファ、コオロギ心臓のすり取ったな、これはもう。もはや。ラファいたわ。強そうだ。キーパー西川で、3バック、マッキーですね。マッキーの
角田、菅井、ボランチが阿部と柏木で、左に宇賀神、右に関根、真ん中コールキーですか。まあちょっとむちゃくちゃですけどね、これもうまあ全然そんな全然、はい、前がまあコールキーだ、ラファエル、シルバー、ウィルソン。監督は監督ですか。まあそれはやっぱりミシャになっちゃいますね、やっぱり。引退して20年経ってますけど、シュートの精度は変わっていませんよ。ああ、シュートだろ。